アーロンを倒し、ナミとココヤシ村に自由を取り戻したことで、ナミが航海士として正式に仲間に加わり、総勢5人になった麦わらの一味。バギー、クリーク、アーロンと名だたる大物海賊を倒したルフィの名は海軍本部にも伝わり、イーストブルー最高額の3000万ベリーの懸賞金がかけられた。晴れてお尋ね者となり、上機嫌のルフィと麦わらの一味はグランドラインのほど近く、かつての海賊王ゴールドロジャーが生まれた町ローグタウンに立ち寄る。仲間は長い航海に備えて買い物に出たが、ルフィだけは町の広場に足を向けた。その場所こそ海賊王ゴールドロジャーが最後の時を迎えた場所だった。これより派手死刑を公開執行する。私の見込んだ男もここまでか。最後に何か言っとくか。まあいいさ、どうせ誰も貴様に興味など。俺は海賊王になる男だ。言いたいことはそれだけだな、クソゴム。その死刑待て。サンジ、ゾロ来たな。ゾロだが一足遅かったな。とにかくあの処刑台を壊すんだ。分かってるよ。やっちまいな、お前たち。やっちまいな、ゾロ。そこでじっくり見物してやがれ。てめえらの船長はこれにて終了だ。全隊戦闘中。俺、死んだ。笑った。にゃ、やっぱ生きてた。もうけ。広場を包囲、海賊どもを追い込め。来た、逃げろ。さっさとこの町出るぞ。もう一騒動ありそうだ。あの男、死を覚悟して笑っただと。海賊王ゴールドロジャーと同じように。あいつらを追え。絶対に島から出すんじゃねえぞ。市民の避難が完了しました。攻撃を開始します。田舎で大砲を使うなんてめちゃくちゃね。砲台を抑えて攻撃を止めるのよ。スモーカーさん、私たちも出ます。
刀が欲しけりゃもっと強くなるんだな。私諦めませんから。おい、攻撃をやめさせろ。直接行って捕まえた方が確実だ。今の砲撃で海賊どもはひるんでいるはず。一気に取り押さえるぞ。俺の名はスモーカー、海軍本部の大佐だ。お前を海へは行かせねえ。違うぞ。増援を呼べ。俺は先回りして奴らを待ち伏せる。許せねえ。叩きのめして島を出るぞ野郎ども。そこもの退路を塞いでやれ。どどどど三刀流三百三刀気温が下がり続けてる。それにあの雲、雷はさらにひどくなるわね。とすれば飛来心を壊していけば取っ手を妨害できるかもしれないわよ。ガソリンだ。はい。
しゃしないよ。あの男は私のもんだからね。そこのお兄さん、ちょいと助けてくれよ。いやらしい海兵に追われて困ってるんだ。お任せくださいお姉様。港はそっちじゃねえぞ。たぶんあの魔性の女を倒すしかねえな。決して忘れない。あんたはこの私の顔を初めてぶった男だから。私の見込んだ男だね。こんなことしてる場合じゃねえ。ナミさん、すぐに行くよ。これで少しは足止めになるかしら。
他にも飛来神を見つけたら壊しちゃって。出さねえと嵐で出航できなくなるぞ。麦わらの一味、逃がしません。より先にクソゴムの首を取っちまえ。出航の準備は私がやっとくわ。あんたたちは敵をどうにかしといて。逃がしません。ドロノワンドロン、ガトリング。しつこいやつだな。このゴムの、あいつら遠回りするみてえだな。雷神を壊しといて正解だったぜ。見苦しくあがいてみようじゃねえか。刀は渡せねえんだ、どうあってもな。じゃあな、先を急ぐんだ。なぜ切らない。私が女だからですか。男より力がないからって真剣勝負に手を抜かれては屈辱です。いっそ男に生まれたかったなんて気持ち、あなたにはわからないでしょうけど、私は遊びで刀を持っているわけじゃない。てめえの存在が気に食わねえ。お前のその顔、昔死んだ俺の親友にそっくりなんだ。お前にはあいつと同じようなこと言いやがって。何をそんな子供みたいな真似すんじゃねえよ、このパクリ女が。失礼な。私は私で私のままに生きてるんです。あなたの友達がどんな人かは知りませんけど、侵害は私の方です。そっちがパクリじゃないんですか。
なんだとこら。総長、マジ何やってんだ。もういいから引っ込んでろ。すいません。海賊、道家のバギーがいたぞ。太平など花から相手に誰の花が入ったんだ。あいつらが潰し合ってくれりゃ好都合だぜ。俺様から逃げようったってそうはいかねえ。派手に切り刻んでやる。どうした。早く俺様を倒さねえと嵐で船が出せなくなるぜ。そうだった、復興の準備はまだできねえのか。大海賊キャプテンバギーの本気を踏み乗ってたくら。てめえ、今日だけは見逃してやる。手首をかかれねえように用心しとくんだな。この者三刀流殺特大カノン。お前ら出航の準備ができたぞ。急げ急げ、ロープが持たねえ。早く乗って船出すわよ。逃がさねえと言ったはずだ。頼むの。また来た。あいつをぶっ飛ばさねえと船を出せねえ。何をしてかすかわからねえ。ここで必ず潰す。こいつすげえぜ。でもここで捕まるわけにはいかねえ。俺の部下に手出してんじゃねえよ。よっ
に船を出せ。麦わら大蔵ですが、俺が何というか。俺に指図するな、そう言っとけ。あの光を見て、島の灯台か。導きの火、あの光の先にグランドラインの入り口がある。どうする？しかし、お前何も、こんな嵐の中を。なあ。よっしゃ、グランドラインに船を浮かべる進水式でもやろうか。うえい。俺はオールブルーを見つけるために。俺は海賊王。俺は大剣豪に。私は世界地図を描くため。俺は勇敢なる海の戦士になるためだ。行くぞグランドライン。